さあ始まりました、星空。どうも大竹はるかでございます。本日はですね、10月の22日ということでですね、今まさに大野雄大投手がね、ピッチングをしておると。3回の表もツーアウトまで取ってますけどね、いうところでございます。昨日はね、序盤ね、ずっとこう点が取れずにね、マスターの一発だけで、うわ大丈夫かななんて思ってましたらね、ビシエド選手がね、日本球界通算100号の、ホームランで逆転勝ちということでですね、かなり興奮した一日だったんですけどね、これでね、ビシエド選手のね、この打点王がね、ぐっと近づいてきたということでですね、そんでね、タイトルで言いますとね、大島選手がですね、首位打者と最多安打かかっているということで、もう今日すでに1本打っておりますからね、これ今ガーッと調子上がってますから、大島選手もね、その2タイトル取れるんじゃないかなということでございまして、さらにですね、まあ福選手、そして祖父江選手がですね、このホールドポイントで今ねこう競ってますから、そちらも楽しみですね。そしてね、なんといってもね、大野投手ですね、大野投手もね、この投手のタイトル総まめしてほしいものでございます。本日はですね、金曜日から始まりますヤクルト戦についてちょっとお話ししていこうと思うんですけれども、まあね、ヤクルトニュースで流れましたけど、五十嵐投手がね、ついに現役引退ということでですね、僕がね、まあ小学生の頃から投げている投手がね、選手がまたこれで一人いなくなってしまうと思うとね、かなり寂しいものがありますね。くしくもですね、僕もあの草野球で53番背負っておりますから、なんかね、やっぱちょっと感慨深い、感じるものが通ずるものがあるなと思ってね、ちょっと残念だなと思っているところなんですけれども、まあ勝負は勝負ですから、ね、今日はね、ヤクルトに対してどう攻めていけばいいのか、そんなね、お話ししていきたいと思います。先発投手がですね、おそらく西内投手、小川投手で、この二人は間違いないなというところで、あとはですね、僕の予想としましては中5日でスアレス投手が投げるんじゃないかなと今考えているところなんで、この3人について今日はね、お話ししていきたいと思います。まず1人目、西内投手。こちらですね、防御率 4.70、 ウィップが 1.91、 KBB 2.00 と、ちょっとね、ウィップ高いかなというのがね、正直な感想でございます。で、前回登板がですね、10月の16日阪神戦、こちらはですね、4回と3分の1投げまして、被安打8、四球1、失点2ということですね。前回ですね、ドラゴンズが対戦したのはですね、9月23日ですね。この時はですね、2回と3分の1イニングでドラゴンズが8安打で1個のフォアボールで5得点を挙げたということでですね、この日はですね、高橋周平選手の2本のタイムリーがあったりですとか、まあ溝脇選手のね、タイムリースリーベースが出て、打ち砕くことができたという日でございます。ちょっとね、この前回対戦と前回登板の話すると、西内投手あんまり調子良くないのかなと、思うんですけれども、実はだんだんとね、この調子を取り戻してきていまして、まあ、この投手ね、皆さんご存知だと思うんですけど、シーズン中にですね、独立リーグから、NPB 復帰した選手なんですけど、だんだん落ち着いてきたのかなというのがですね、この防御率、月間防御率にも出ておりまして、9月がですね、2登板して、防御率 8.59 だったんですけれども、10月に入ってもう3度登板してまして、防御率 2.87 と、かなりね、落ち着いてきたんじゃないかなというのがね、この数字に出てると思います。そしてこの投手ですね、ちょっと右打者に結構打たれている、右打者を苦手にしていると言えると思います。というのもですね、右バッターからの被打率がですね、4割3分5厘、そして左がですね、3割2分1厘と、まあね、どちらも高めなんですけど、突出して右が高くなっちゃってるかな、というね、ことでございます。なんでね、ドラゴンズ、今はね、阿部選手、ビシエド選手、そして木下拓也選手なんかね、右バッター調子いい選手多いんでね、右バッターの活躍に大いに期待だぜ。そして2人目、小川投手ですね。ライアン小川投手ですね。こちらがですね、防御率がですね、4.37、ウィップが 1.23、KBB が 3.36 ということで、今までですね、9勝してるんですけれども、この1ヶ月、勝ち星から遠ざかってしまっているということですね。で、前回登板がですね、10月の18日、阪神戦。この時はですね、1回と3分の2イニング投げまして、まあ、49球で、被安打がね、6。そのうちの1本がホームラン。
で、吉木は0なんですけど失点が4ということで、まあ、らしくない投球をねしているということですね。さらにね遡るとですね、その前が広島戦なんですが、この時はですね5回頭まで投げまして6失点、さらにその前がですね横浜戦、この時は3回5失点とね、ちょっとね、まあらしくない、小川投手らしくないね、投球が続いてしまっているということですね。前回対戦がですねかなり遡りまして、9月6日なんですね。もう一個ね途中であったんですけど、その時はですね、小川投手発熱により、まあ、登板回避がねあったということで、まあ、9月6日1ヶ月以上遡ってしまうということなんですけど、この時はですね、ドラゴンズ8回4安打2四球の1得点だった、完全に抑え込まれてしまったということですね。でこの小川投手ですね、ドラゴンズをね非常に得意としていまして、ここずらずらっと、他のチームとドラゴンズの防御率出しておきますけど、ドラゴンズだけ防御率がね突出していいんですね。なんでこの対中日戦はですね、小川投手この調子を取り戻す足がかりにしようとですね、かなり気合を入れてくるんじゃないかなと思いますんでね、かなりね注意が必要だと思います。そして3人目スアレス投手ですね、こちら防御率が 2.36、 ウィップが 1.16、 KBB2.00 ということで、前回登板がですね10月の19日阪神戦、この時は6回被安打3、吉球3、失点1、まあ自責は0ということでですね、この日はですね、まあいろいろニュースになりましたから皆さんも、ご存知かもしれませんが、この兄弟対決がですね、まあ、実現したということでですね、阪神のスアレス投手は弟、実の弟ということでですね、まあ、全然似てないですよね。なんかね、兄さんのこのこっちのスアレス選手の方がちょっとね、ガタイがいいから、ちょっとあんま似てるとは思えないんですけれども、まあ、兄弟対決が、叶ったと。外国人選手の兄弟対決は NPB 初だっていうのもね、なんかで読みましたけれども、この時はですね、このスアレス投手、絶好調でして、このボーア選手はね、まあ、ボーアシフト取られてるということもあるんですけれども、このスアレス投手、ヤクルトのスアレス投手をなんとか攻略しようとね、セーフティーバントを仕掛けるなんていうね、珍しいプレーが出たりするほど、このスアレス投手はね、かなり調子がいいということですね。で、前回ドラゴンズが対戦したのがね、7月7日七夕の日ですね。この日はですね、まあ、ドラゴンズファンにとってね、結構印象深い一日だったと思うんですけれども、この日は延長10回でですね、まあ、岡田投手が、フォアボールの押し出しで、それが決勝点となって負けてしまったあの日でございます。この日ドラゴンズはですね、6回1安打とね、安打全然打ってなかったんですけれども、7つのフォアボールをもらっておいて、まあ、得点が0だったということでですね、まあちょっと決勝点というかね、最後の一発が出なかったよという あの日でございます。その1安打はですね、木下拓也選手が打ってるんですね。このインローのツーシームをですね、まあ、レフト前に運んだと、その1本のみだったんですね。ただし、その先ほどのね、西内投手とはまた逆で、だんだんね、このスアレス投手ちょっと打たれる面が多くなってきてるよということでですね、7月は2登板して防御率が 0.82 で、8月ちょっと故障してまして、9月はね3登板して 2.84、 そして10月が3登板で 3.63 とね、まあ、3.63 ってね、かなりいい数字ではあるんですけど、まあ、だんだんとね、ちょっと防御率が上がってきてしまっているというのがね、この数字から見て取れると思います。なんでね、前回のリベンジということでですね、特に木下選手打ってますから、かなり期待できると思います。そしてね、気になる打線なんですけれども、ヤクルト打線なんですけれども、この坂口選手がですね、1500安打を達成したということで、まあね、同じ近鉄出身、元近鉄バファローズ出身のね、この岩隈投手が現役引退を発表した日だということでですね、このね、もう近鉄バファローズ出身の選手はね、もうこれ球界にあと2人しかいないということで、この坂口選手と同じ今ヤクルトで活躍されてます近藤投手、この2人しかいないっていうね、びっくりですよね。もう球界再編があったの2004年とかですから、2005年からもうバファローズないということで、もうね、今の若い、ね、子たちはね、もうバファローズの存在自体知らなくなってきているということでですね、なんか寂しいものがありますけれども、まあ、そんな坂口選手がね、1500本安打達成したと。そしてですね、やっぱなんといってもですね、村上選手ですね、こちらがね、かなりね、やばいぞということでですね、
10月21日24号逆転ホームランを放ったということで、このホームランでね、巨人をね打ち負かしたと。なんとですね、この選手今調子上げてきてまして、このね三冠王の射程圏内にいるということでですね、まだ20歳 21? それぐらいの選手がね三冠王と取っちゃうかもよということで、今までね最年少はですね、この落合博満選手のね28歳だったらしいんですけど、ね、それをねもう8年も8歳も更新してしまうかもよということなんですね。でホームラン24本、これリーグ3位、打率がですね3割1分6厘、こちらリーグ5位で、打点がね78点ということで、今これリーグ2位なんですね。ドラゴンズはねこの打撃タイトル争いみたいなものもね、このヤクルト戦で結構注目のポイントかと思います。打率はですね今大島選手が3割2分3厘でリーグ2位ということで、村上選手よりも勝っている。そしてですね、まあ、打点はビシエド選手、今ね1点今日入れましたんで80打点で今リーグ1位だぞということで、そこの争い。しかもですね、この村上選手はですねチームメイトの青木選手ともね結構争いがあるということで、青木選手もね打率が3割1分7厘リーグ3位。この青木村上ラインというかね、この2人の選手はですねかなりやはりね強敵でありまして、 OPS が村上選手はですねなんと驚異の10割超えの、1.025、 これリーグ1位。そしてリーグ2位がですね青木選手の9割8分8厘、ここの2人がね結構争っているよということなんですね。ただしこのお二人の選手っていうのはドラゴンズ戦があまり得意ではないと。村上選手がですねドラゴンズ戦の、打率がですね2割2分7厘、青木選手はですね2割0分0厘、2割ジャストだぞということでですね、ドラゴンズはなんとかなんとか今まで抑えてきているんでね、ここでねこの二人の選手グッと抑えて、大島選手の、打率最多安打、そしてですねビシエド選手の打点を、このね二人の選手のね、タイトルをねグッと引き寄せてほしいなと思います。以上ポジドラヤクルト戦についてお話ししてまいりましたが、このポジドラはですねこの試合前に見ていただくとよりねこの試合観戦が楽しくなる、そんなね、情報をね毎カード毎カードお届けできたらなと思って、やっておりますので、よろしかったらチャンネル登録をお願いいたします。そしてねドラフトの日なんかねちょっと生配信みたいなも今のところ考えてますんで、そちらもぜひぜひよろしくお願いいたします。以上大竹遥でございました。ナイスゲーム。